見て色が馴染んだかけがえトリイエス明日こんな笑えるなんて知らない僕だみーちゃんみーちゃんみーちゃんなの、うんうんないじゃない。懐かしい匂い。兄ちゃんの匂い大好き。待って。美咲ちゃんでしょ。そう。それはどこのどちら様かしら。美咲ちゃん、わかるよ。夢の中で二人とずっと一緒だったから。二人と過ごした時間だけが。私たちの思い出だからごめんなさい。騙し続けてごめんなさい。あいつらの嘘に気づけなくてごめんなさい。あなたたちの思い出に勝手に割り込んでごめんなさい。心地いい嘘に夢中になってごめんなさい。私がみーちゃんのことを調べてさえいればドリーと再会させることができたわ。実験の正体も分かってドリーはきっと死なずに済んだのよ。二人の間に身勝手に割り込んだ私が全部悪いの。この償いは何でも。じゃあ海に連れて行って、あと遊園地でジェットコースター乗ったり、動物園でカバさん見たり、飛行機も乗ってみたい。それでフィンランドのオーロラとか、ハワイでイルカさんと遊んだり、マチュピチュのリャマさんも。いやいや多すぎでしょ。世界一周する気本当はね、三人一緒ならどこでもいい。ダメかな。色が馴染んだかけがえ。まったく相変わらず人の言うことを無視して自分の意見を押し通すわね。わがまま力高すぎだぞ。ほんとしょうがないんだから。